あ、好想哭，为什么？みんなバイバイしてるね。あそこの人も。Dear Kaoru and Daniel。本当に帰っちゃうね。寂しいよ。せっかく仲良くなったから行っちゃうの。友達になってくれてありがとう。大好きだよ。またね。あー、かわいい。かわいい。ご希望のメニューを押してください。発見中です。すみません、すみません。意味は今運転できないですか？ちょっとわからないです。今大丈夫ですか？ありがとうございます。